今回は美しい盛り付けのビジュアル系ラーメン、豆乳スープであっさり。どうも皆様こんにちは。ラーメンダイエット中のおっさん、京都で松です。今回は東山区祇園の美味しいラーメンを食べてきました。お目当てのお店はこちら、宇野由紀子さん。10月12日オープン。場所は京阪祇園市場駅から徒歩2分。 100% 植物性のグルテンフリーラーメンを提供され、豆乳パティシエが作るビーガンラーメンがいただけます。こちらがメニューになります。豆乳ラーメンの雪、豆乳担々麺の月、全部のせの花と花月の4種類。他にも発芽発酵玄米ご飯に水餃子、コロッケなども販売されています。祇園のラーメン屋さんということもあり、結構いい値段します。店内はとっても落ち着いた雰囲気、おしゃれな感じがして和をモチーフにした空間でした。本日いただくのは豆乳ラーメン花セット。お値段が2200円。盛り付けがとても美しい、まさにラーメンの花。お揚げで作った大文字山がなんとも京都らしさを演出できていますね。ビーガンラーメンということで、もちろん一切お肉は使用されておりません。横にあるのがセットの発芽発酵玄米ご飯。こちらはチーズが乗っていますが、豆乳で作られたチーズだそうです。それではスープを一口。ふむふむ、きめ細やかでまろやかな豆乳スープ。クリーミーな味わいでさっぱりしているかと思いきや、意外と濃厚な重さを感じるスープ。お次は麺。グルテンフリーということで米粉を使用されています。ツルツルっとした口当たりにプチッとした歯切れ。なんだろう、初めて米粉の麺を食べましたが、違和感なく普通に美味しい麺でした。そして豪華トッピング、京都五山の送り火、大文字山をモチーフにされたであろうお揚げ。食べるのが少しもったいないです。白いムースをこちらスープに溶かすと、さらにまろやかな口当たりに。そしてこの餃子、こちらももちろんビーガン食、皮も米粉で作られているのでしょうか、とても美味しいです。単品でも提供されていますので、興味のある方はぜひ。食感がいいお野菜が多いので、麺と一緒にすすると食感も楽しめ、とても美味しくいただけます。さらに味変アイテムがとても豊富。やはり観光地祇園、さまざまな好みの方が訪れる場所ですので、そのままでももちろん美味しいですが、自分好みにアレンジし、よりラーメンを楽しみましょう。ちなみに私のおすすめは、金ごまをたくさん入れ、ラーメンの濃度を上げて、山椒を少し入れ、風味を効かせていただくのが自分好み。最後に残ったスープをこちらのご飯にかけていただきます。リゾット感覚でいただく締めにぴったり。ご飯の食感がモニュモニュっとして、そこから豆乳スープの旨味がスーッと口の中に入り、胃の中がきれいになっていくような感じ。上に乗っている豆乳チーズもいいアクセントになって、とっても美味しかったです。そしてスープを最後飲み干すと、こちらのゆきこちゃんがコメントをくれます。なんでもいろいろなコメントがあるそうで、なんとも京都らしい、食べた後も楽しませてくれる計らいでした。宇野由紀子さんの豆乳ラーメン花セット、いかがだったでしょうか。
豆乳のまろやかでクリーミーなスープがうまかったです。米粉で作られた麺もつるっとした食感でいい歯ごたえ。そして何より食べ終わってみると胃が元気になったような気分がしました。それでは本日も美味しいラーメンありがとうございました。ごちそうさま。